行き。どんなところでも今日寄せてくるんだ。これまだゾーン入ってる。入ってないっすよ。入ってないっすよ。分かんないですか。でもあれ奥行ってるからな。でも、はい、多分日常のラウンドと比べたら、はい、全然違う。ああなるほど。私はゾーンに入ってるんです。いや67ヤード。ちょっとこれカート進めちゃおう。邪魔だから。ガチで320ぐらい飛びましたねこれ。今翼のボール狙っていくか。はい。ちょっと下確かに。ありがとうございます。だから入るんだって今日。ありがとうございます。行っちゃってる、やっちゃってる、こっちゃってる。あげます。ありがとうございます。行き。ありがとうございます。あれ持ってちょっと。数値伸びないよ。いいの？そんなバーディー取って。頼みます。俺これバーディーパットダメだそれダメです視聴者分かっちゃうんであんま切れなかったちょっとフックしたはいいやちょっとフックっていうかちょっとスライスでしたよはいあこれまっすぐ行きますはいナイスパーすまんねえなこれ伸びねえやついやいや数字伸びますサイさんがいるだけで伸びますから大丈夫です5アンダーだねはい5アンダーだ今5アンダーですね
じゃあマジベストスコア出すよ、そしたら伸びるから。いや出そうと思っても何やだ何やだ、ね、やだあと5ホールで4つだから。いけるっしょ。いけないっすよ。バーディーバーディーパーバーディー、バーディー、いけない。いいウルがあれば可能性ありますけどね。いけるじゃん、パーバーディー。いやいやないっす、長いっす。次だってワンオンだ俺が。昨日の自分を超えた。さすがです。男気、モチベーションビデオを出します。すいません。なんでモチベまたこれバーディー案件じゃん。ね。またバーディー案件じゃん。ナイス。全然バーディー案件じゃん。35ヤードぐらいでしょ。これドテクッションか直接どっちで行きますか。俺直接だな。フックでしょ。いや、まあほぼまっすぐですよこれ。ライン、はい、うっそ。何ヤード？30。うん、あワンクッションしてないもん。ワンクッションしたろ。狙い通りした。ありがとうございます。バーディーじゃないか、また。え、なことないです、なことないです。やったろ、翼。蹴ったろ。蹴ってないですよ。バンカーにあったの、蹴ったろ。蹴ってないですよ。いや、すぐこれ、これ鳴らしたろ。これは難しい。バンカーの方がいい。左足下がり、はい、ペタンコ芝で絶対下砂が入ってる。で下りどう打つんだよこれ。今日開くよね。開きます。これね絶対に走らせないといかない。
なんか緩むと絶対バン。待ち。天井抜くぐらい強敵だね。で距離が多分17ヤードぐらい。18ヤード。おすごい開いてる。エスパもうそんなボールセットしないでいいから、うん、すぐ入るすぐ入る。はい、6オンだ。ナイス6オンだ。まだわかんないっす。入るよこんなの。あんだけ長いの入ってこんだけ短いの入んない可能性の方が低いよ。オッケーでいいんじゃないですか。え、とりあえずやろ一歩曲がんないよこれ。まっすぐ、うん、いきます。短い距離はヘッドアップせずに片手です、うん、じゃあヘッドアップしたらどうなるかちょっと打ってみて。ちょっと一回やってみますね、うん、ヘッドアップしないじゃんナイスバディヘッドアップしても入るんだからもう。ナイスバディ、ナイスバディ。今日いいっすね。あ、ごめん。ノリに乗ってんね今日。そんなことないですよ。そんなことないです。いや、ちょい乗ってる。いやいやいや、たまたまですね。たまたま。たまたまじゃない。実力だと思うよこれが。いや、安売りでやって。ちょっと。いやです。でも西東京のゴルフ場じゃないとこういうゴルフしないかなと。うまいうまい。おお、ナイス。そうです。いやでも本当に手が良くなってきたんで、ね、シクサンだ。はい、いいのお見せできるかなと思います。あと2つでタイに並ぶじゃんベスト。確かに。何年ぶりベスト更新できるチャンス。多分、うん、10年ぶりぐらい、はい、10年スパー。サムギさんは8、はい、パー5。
536ヤード、この辺ホール A グリーンです。今のところバーディーで来れてます。バーディーで、はい、ベスト何アンダー、今6アンダーなんで、はい、頑張ります。行かせていただきます。若干右からフォローなのかな、そう、はい、右からフォローっぽい、ここドロー、はい、ドローで、そう、右のこの木の上からドローです。汚い、フックでもいいと思ってます。玉が出ても曲うまくいっちゃうから。いやいや、そんなことないっす。いや、そんなこと合ってるからあるから、ね、いや、今飛んでればいいっす。ちょっと飛んでないとあれバンカー入ってるんで最悪なんですよ。手前、はい、あ、奥の2個あるんですよ、バンカー。あ、でも大丈夫かな。結構こっち打ってってもいいの。あ、全然いいっす。あ、そうなんですか。まあ、鉄塔からフェードが一番ベストですけど。あ、なるほど、はい。鉄塔からフェード、ドロー、うん、まっすぐ、すあ、大丈夫、あのフェードしてないですよね、でも多分大丈夫です、捕まってるから。ちょっとフェードして、じゃ行ってみましょう。ワンペナかもしれない。でも多分激飛びしてますよね今。まあ、まあ遠側に当たったからね。今だからセカンドホールかなりアゲンストです。セカンドホールじゃない、セカンド地点だろ。ちょっとかなりアゲンストです。スプーンで打ってきます。お、鉄塔狙い、鉄塔狙い、完璧じゃん。完璧んだよ、完璧ん、完璧んだね。またバーディーじゃん。そんな簡単じゃないですから。あ、大丈夫大丈夫。落ちてきたか。これでもプロってワンペナーゾーンねえのか。ないんですよ。だからこっちか。そうなんですよ。あ、じゃあやめよう。そう、そう、そうなんです。見せちゃおうか俺。何をっすか。いや、ちょん出しでしょこれは。ちょん出し。何今の。え、技だって。すごい技、こいつ球追えた、ちゃんとカメラマン。球追えないでしょ。あんな曲がってるボールは、あれ、あんな曲がっ、すごっ、そっか、こいつすごかったっすね。追えなかったか。なんすか。いや、カット、マンカット、タイガーが憑依してきた。いや、間違いない。タイガーが取った。タイガー憑依してきた。すごかったです。今の何番ですか。4番や。あ、4番、うん、4番で低く出して、まあカットで、
空いてるところに出てフックしかスライスしてくれればいいなっていうイメージだけ。今のあの安ボールでもバンカーから5番ウッドで打つやつがあるんですけど、 あれもやばいんですけど、今のも相当やばい。だってあれはもうタイガーの映像を見てずっとひたすら見てるから、本当リピートして見てるから憑依しちゃう。そう、憑依しちゃう。すごかったっす。情熱だから、うん、こういうイマジネーション大事なんで、皆さんよかったら試してみてください。いや、試さないからね。みんな試さない。試さない。でもね、まあ、練習場でやってみるのはいいよね。そうそう、球曲げるっていう、球遊びはした方がいい。そっからしかできないからね。いきなりコースでああいう状況でスライスかけますって言っても練習しなきゃ絶対できないから。いや、あれをね、成功しちゃうとこがすごい。木に当たったりするんですよ。まあそうだね、確かに。いや、めっちゃ風吹いてきたな、これ。風吹いちゃう中でもバーディー取るんだろ、翼。なあ、取っちゃうんだろ。今日なんか取るみたいなキャラになってますけど、そんな取れないですから。6個取ってんじゃん。だってさ、今何番これ。今これが7、8、9、6です。6番だよね、はい、だって15ホール終わって6つ取ってんだよ。だいたい 2.5 分の1の確率取ってんだから、あと2つ取れるよ。だから8アンダー、結果8アンダー。いや、これ動画に残せるのはいいですよね。俺のボールどこ行った。いや、相当行ってるのさ。あ、これ、あ、これ俺か、黄色。いや、あ、大したのそれ。あ、そうです。すごい。これが、はい、まあ、僕のゴルフです。攻める。そうっすね。曲げてなんぼみたいな。ちょん出しなんてやりたくないもんね。すごい。まあでもその無謀にやるとは違いますからね。そうだね、ちゃんと練習はしてますからね。うん、はい、練習はしてる。すごいから皆さんも練習から始めてる。そうですね、すごいいい話。そうしたら結局はい、そういうスイングをしたいから、あ、そういうボールを出したいから、はい、結果そういうスイングになる。それが自分のスイングでいいと思います。ああ、確かに。いや、打ち上げてんだもん。すごいすごいいいこと聞きました。スイングは結果なんだよ。そうですね、作るもんじゃない。ちょっとこだわりすぎちゃう人いますもんね。作られていくもんなんですよ。89ヤード、満上げ、満上げ、52度。かいかい。ナイスオン、はい、のぼりのぼりにつけました。ナイスオンっす。これちょっとカットしますね、わざと。うん、いや、左に振りたいんだよね。あれカットしてるわけじゃないですか。うん、だからインパクトから左に振ってるような感じだから、でパスは入ってくるパスはそんなにアウトからじゃないの。あ、じゃない。そうだから、なんかね、はい、インに振り抜こうと考えすぎて若干ボールが滑りやすくなる。うん、でもあれがミスで、うん、あれがミスでいいと思うよ。乗ってるから。そうですね、安全ですよね。そうそうそう。で、引っ掛けるっていう心配ないから。うん、ナイスバディ。68ヤード。左足。ちょっと上から撮るわ。落ちどころが見えるように。いい絵撮ってあげるよ。撮ればいいですけどね。え、寄せろよ。寄せて。はい。58度で70ヤード打ちます。はい。アゲンストなんで80ぐらいの気持ちです。はい。あ？あ、めっちゃ戻ってきた。
ああ、満あ、そう、そうで出ちゃったよ。しょうがないっすね。まあね、風は難しいからね。風が、まあ、空のハザードだから。空のハザード、いい言葉、初めて聞いた。使おう、それ。空のハザード。結局、はい、木がせり出てるの空のハザードだから空間を邪魔するから。なるほど。うまい、うまい。あレス、あ、戻ってくる、戻ってくる。おお、戻ってきた。これずっと登ってんな。はい、サイさん、今スタンバイになってましたけど撮ってました？撮ってないかもしれない撮ってないかもしれない。私のバーディーパットがですね、ここに来ました。次がスタンバイだったかもしれない。次がパーパットです。ごめん、いや全然大丈夫です。安頃ではそんなの一回もやったことないんだ。ないですけどね。ちょっと勝手が違うんでしょ。ちょっと上りだ。はい、10メートル。フック。翼くらいのマーク狙っていいのかな。全然いいっすね。はい、はい、風に少し持ってかれます。短い距離はヘッドアップせず肩の回転で打つ。いいですか？それを意識して。早く打てよ。早く打てよ。ちょっと喋りすぎちゃった。自分のリズムが崩れてる。そこを意識する。お、完全にゾーンから離れて、ゾーンが離れていっちゃったな。まあ、これ集中しよう。集中しましょう。ね。2歩。演者だな。集中。演者だ、うん。伸びるよ数字。演者だわ。演者だな、やっぱり伸びる。このバッサン TV 伸びるよ、翼。ああ、伸びる伸びる。伸びますか？伸びる。ありがとうございます。ありがとうございます。やりましたね。やったね。ダボ？ダボです。3打縮まったぞ、翼。これやばいんじゃないですか？大丈夫だ。シナリオ通りだね。よく台本読んでるよ、翼。よく台本読んでる、うん。え、6アンダーだったろ？ 4になったろ？俺2アンダーだろ？ 2だ。2打差になってきた。カバーしてないですか？うん、カバーしてない。おお、イエーイ。風ですよ、風。三本木さんがボギー。ボギー4。今回今6番だろ。6番。そう、第5。3番ずつ。はい、やっていく。3番ずつです。
何が起きたんだ。いや、いいね。ゴルフって面白いね。いや、最高ですね。最高ですよ。このホールはグリーン終了後、リフトに